ロトムの鳴き声は実は〇〇だった。皆さんはロトムの鳴き声を聞いたことがありますか？ロトムの鳴き声を聞くと助けて。と聞こえるらしいのです。ロトムの声は普通のポケモンの鳴き声と違って特殊なのです。皆さんはどのように聞こえましたか？よろしければコメントで教えていただければ幸いです。信じるか信じないかはあなた次第です。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。